はい、じゃあ、水木先生、今日は、そのケースにパソコンの本体を組み込んでいきます。はい、で、その前にまずそのケースを開けたいんですけれど、ガラスの面を上にしてもらっていいですか？そう。あ、それはね、マグネットにくっついてるだけだから大丈夫。最初白いに行くんですよね。で、そしたら、その手前の上のネジあるよね。そう。それを一個ずつね、回した感じして、どっちが回すかっていうのが分かる。次の人がさっきね、わかんない。待って。わかんないです。大丈夫です。わかんない。どっち？ドライバーのやつあります。ドライバーのやつにしていいですか？ちょっとドライバーのやつ。こっち？じゃない？開いてるかも。あ、開いてる。ありがち。多分そこ開くと思う。どう開くかはちょっとそのケースごとだから分かんないんだけど。これがね、開きました。どうなってんだろうそれ。取れます。じゃあどっかちょっと。次回す？ああ。ちょっと中。大丈夫だ。全然何で辞書したよ。ついで言ってもこの程度。この程度いけばね。じゃあこのか寒くなっていいですか？また合わせた。なんでだろう。多分単純に位置かな。オッケー。はまりました。はい、ありがとうございます。はまりました。よいしょ。いや、仮止めならへんかい。とりあえずつけちゃおう。よいしょ。神の手です。はい。斜めってるよ。抜けちゃいました。なんで止まんないんだろうここ。止まんない。止まってる。止まってない。止まってる気がします。あれ？止まってない。なんでだろう。今更ながらここにマニュアルがあることを発見。これそしたらちょっとじゃあ一回これ外して立てます。原因本家それ言ったんだけど、こっち側も外せるから慣れる。プラスよ。はい。あれ？ケースにその辺開け方が違う。開きました。来ましたね。やっぱりここにちゃんと専用のネジがありましたね。汎用品を使ってはいけないかもしれなかったです。中からマニュアルが出てきたので開けます。X マニュアル。何これ？ネジとネジじゃないものが出てきました。ネジじゃないもの。作り方が書いてあります。
というほどでもない多分ね本当に部品表ぐらいな。なるほど。で、OK いいです。あ、それね、開けといていいかも。開けといて作業しましょう。これも開けちゃって。これ、あと気をつけなきゃいけないのは、前用のネジと後ろ。がどんどん出てきちゃう。付属のネジあるよね、それね。あるので、それで止めてみようか。これどけて、そこの。軽いです。大問題。ハサミでって言おうとした矢先にやっちゃったね。これはちょっと気をつけて取っていかない。We all wanna be a little stronger. Each fall takes a piece out of our hearts. So I'll run away, away into the darkest parts of me. I need a change, desperately. I thought love was a lost art till you showed me some sanctuary. Now I never